はい、皆さん、今回もご視聴いただきまして誠にありがとうございます。昨日はね、ナンバーアイのゴートという楽曲のミュージックビデオの中の、平野翔くんの歌声に焦点を当ててですね、ボイストレーナーというお仕事をさせていただいてますので、歌声について細かくお話をさせていただいておりますけども、今日はですね、その第2弾ということで、岸優太くんの歌声をちょっとまた改めて聞いてみたいと思うんですけども、本当にね、この今ゴートという楽曲何回も何回も聴きながら、毎度聴けば聴くほど私はね、驚いているんですけど、やっぱ岸くんの今回の歌声というか歌い回しは、やっぱり今までのね、昨日の平野くんの時にも言いましたけど、キング&プリンスの時とかにはなかなか出てこなかった。全部の曲を聴いてるわけじゃないのでね、ファンの方からしたらあったよという方もいるかもしれないですけど、こんなことをできちゃうのかっていうね、かなり高度なことをやってると思うんですよね。で、今岸君が歌ってるパートをね、ちょっと少しずつまた聞かせていただきながらお話をしていこうと思うんですけど、まず歌始まって22秒23秒ぐらいのところから一回ね、最初の岸君のソロのパートが出てくると思うので、そこ一回聞いてみますよ。23秒のところ行きましょう。ポイ。あれで、神宮寺君歌ったと。じゃんじゃんじゃんと聞こえてきたメディキュアの、ノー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 ズリラライカラル。うん。じゃあ、ここのね、じゃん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 、この岸君の声。もともとキング・アンド・プリンスの時にも綺麗な声というかね、通りのいい声は出てたと思いますけれども、昨日の平野くんの時にも言いましたけど、やっぱりね、このナンバーアイの楽曲を歌うにあたって、かなりやっぱり喉のこう使い方というか力の入れ方っていうんですかね、もう今の23秒のところから聞くと、やっぱりもう一回ちょっと聞いちゃう。ほい、ここからもう一回、じゃんじゃん、戻らずにならないの、このなーって、このあーの音ね、なーって綺麗に出ることももちろんできると思うんですけど、なーを、なーちょっとこうね、人の声っていうのはあーと出した時にも、あの音の中にもこう低い音高い音という成分があって、レコーディングとかで皆さんこういうね、たくさんつまみがあるの見たことあると思うんですけど、あれってね、人の声をね、はい、ミドル、ローというふうに言って、3分割にして、その取った音をちょっとこうね、バランス取ったりするんですよ。で、岸君の声というのは、私はどっちかっていうと、そのハイという高いところが綺麗に抜けるイメージがあったんですけど、今のパートを聞くと、この同じ音の中のローの部分というかね、低い音の部分をすごくこう強く使って出しているというか、これは確実にこう、あえてやってる出し方だと思うんですけど、でもね、こういう出し方をするとね、慣れないと結構喉にこう、負担が大きかったりとか、であんまり大きい音でやると、やっぱりどんどん喉が痛くなっちゃうとかね、やっぱりこう、負担をかけてしまうので、軽く出しに行ってると思うんです。で、低い音っていうのもあるので、音量と音程の、つながりというのはすごく深いので、例えば音が上がっていけば音量も勝手に大きくなる。逆に今みたいに低い音を出しに行くときっていうのは、ちっちゃく出しに行くことによってバランスが取りやすくなるんですけど、でもちっちゃく出してるんだけども、やっぱり喉の奥にも響かすことで、すごくこうね、空気の振動の多い、低い、小さい音っていうんですか。だからなんとなくこうね、今こう音源で聞いてるだけですけど、振動が伝わってくるぐらいの、ってこうちょっと喉の響かせる音、この出し方を岸君がまずできちゃうんだということと、それからこのリズムの速い中でしっかりリズムに乗りながら、歌詞もしっかり聞かせながら、あの鳴らし方で歌うっていうのは、これがね、やっぱり昨日の平野君の時も言いましたけど、歌声だけ聞いてたら今の岸君のパートだったって気づくかなっていうぐらい、すごく、もともと私は高音の強い声だと思ってたイメージの真逆の低い音が強く出るというのが、これが一つね、いや、すごいなと思ってびっくりしたところなんですけど、この流れでね、皆さんも聞いて、うわ、ここ面白いなとか、かっこいいなと思った方多いと思うんですけど、1分22秒、20秒ぐらいか、から出てくるあのね、ちょっとこう緑色っぽい、
アウターを着てこうね、メガネをかけている、サングラス、薄いサングラスをかけている岸くんのこのパート、1分20秒から聞いてみましょうか。再生、ポン。タクシーならったらラケットガールだーって言ったからカッパラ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 。ここ。さっき言ったそのね、あーと出した時にローの音が強い出し方っていうのに最初びっくりしたのに、次の岸くんのソロのパートでは今度、ぐわっとハイの方が強くなった。マッテレットラーティックテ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 ク。この声の切り替え方はなかなか一曲の中では出てこないぐらいの難しいことをやってると思います。一般的にはね。でもね、ただただその明るく出てるわけじゃなくて、その中にもしっかりやっぱりリズム感、グルーヴ感がありますので、なんかキレがよく聞こえますよね。タッパラッパラーってかタッカラカラ、まあ全然できてないですけど、これはだからね、リズム感とその高音の鳴らし方と、あと言葉の滑舌というんですかね。で、しかもこのリズムだけちょっとね、それまでの曲のテンポと、そこまではだってさ、ドッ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 急にちょっとこうね、あの、お祭りの、なんですか、てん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 みたいな、あの、陽気なリズムに一瞬なるんですけど、だからそこのリズムに合わせて、その声色というのもね、変化があるんだと思うんですけど、それにしてもこのね、で、ぷろくやってピッてこう、私はね、何回やってもできてないですけど、いや、ここはね、何回も聞いちゃうね、もう一回聞こう。ゴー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 の後ね、いや、これはすごい。あの、聞いてもらって分かるように、そのね、キレの良さをこの唇をうまく使って、ペッパッタッペッてこう言えてないですけど。でもね、やっぱこれもね、さっきの低めの音の強さ、低音響かせた声の出し方の時にも言いましたけど、このリズム感の中で、あの言葉の言い方、滑舌の良さと、やっぱりこのリズムに乗っかった状態で、クカタクタクって、こうね、私一回もできてないですけど、それぐらいやっぱりね、難しいことを、まあ、さらっとね、この歌声だけ聞いてると、むしろなんだったらもう楽しんでやってるぐらいの、これだから私はこれね、ミュージックビデオの今音源で聞いてますけど、実際に生パフォーマンスでやるときにここがね、どういうふうにこう表現されるのかとっても楽しみなところ。多分日本にもね、たくさんこう歌い手さんいますけど、この部分できる人ってあんまりいないんじゃないかなっていうぐらい。このキレの良さで、この言葉のこう速い回転の言い方で、滑舌で、で、なおかつその声色というんですかね。プラプッペーレもう最初の、ルルルルって言ってる人とも別人のなり方してますもんね。なんかもともと人の声というのはどちらかというと高めが強い人、低めが強い人ってこう、大体分かれるんですけど、今のこの場所を2つ聞くだけでも、岸くんってやっぱこの幅がすごいなというのが、キング&プリンスの時にも、まあそういう部分もあったかもしれないですけど、やっぱりこれね、ナンバーになった時に、昨日の平野くんと一緒で、大開花してますよ。ブワーンと。もともと持ってるそのポテンシャルと、まあやりたい方向性と、その、まあ出てきたこのね、ゴートというその楽曲とが見事に絡み合って、いや、ここを、もしかしたらこの楽曲の中で一番の衝撃だったかも。ね、岸くんのこのラップの部分っていうのかな、ヒップホップの部分。で、もうちょっと進むと、まだもう少し先に、1分今度、40秒ぐらいか。で、またね、こうなんつうか、カートみたいに乗ったところで、前に平野翔くん、ピンクのモコモコ着て、で、横に神宮寺くんがいて、で、その後ろから岸くん出てくるところで、1分40秒ぐらいからもう一回聞いてみます。この後。ダメで言ってほしいな、間違えたい。バックコントローラーさすがにかかれちゃうよ。私もね、聞いていただいて分かるように再現できてないですけど、さっきの声色をちょっと明るめの声のまま、今度またね、この岸くんのソロのパートになるんですけど、今度ここではね、今までそのグルーヴ感、リズム感がすごくきっちりとしてて、言葉の乗っかりバトタタタタタタ
綺麗だったところに、ちょっと今度ね、喋りながら歌ってるというか、もう語ってるって言ってもいいのかな。もう一回1分40くらいから聞いてみよう。ポン。レミレミ。よし。マジガレガレガレチュチャーみたいな。マジガレガレガレチュチャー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 チュなんかこうちょっとこう回転数違うみたいなぐらいの聞こえ方しますもんね。ゆっくり撮ったやつをちょっと早くしてるんじゃないかというぐらいの、なんだろう、この声の使い方も本当そうだし、でそうやって喋るようなリズムね、まあ、まったりとしたリズム、もともと決まってるリズムの中で少し崩すというような、崩すというか、まあ喋ってるような感じにして、だから音符、楽譜に書けないようなところでこう歌われてる。しかも音程もって、あれれとこうね、一つの音符から、なんつうかね、移動していくような感じで歌われてるので、いや、ここ難しいことしてるなって思ったすぐ後にですよ。から一緒になるマジか、くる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 、バッコントロール、さ、さ、さ、だからさ、一応、と、この、今度このバッコントロールのとこで、一気にまたリズムがボーンと戻ってくるみたいな。いや、ちょっとこれはね、本当に、ボーカルということだけで聞いても、岸くんの、ヒップホップの、こういうね、言葉の数が多い、メロディの数が多い、しかも途中でこうメロディだけじゃなくて、ちょっとこう喋るように歌うとか、そして声色が低い音と遠いったり、高い音いったりっていう、こんなことをできる人あんまり本当いないと思いますよ。まあ歌い手さんの中でも別に何ができるからすごいとかね、すごくないとかってことはないですけど、やっぱり高音をきれいにスパーンとかね、まっすぐ伸びる音を太くドワーンとかそうやって出すっていうところの岸君良さもあるのに、それとまあ真逆とは言わないですけど、それとはまたちょっと全然違う歌い回しのこういうね、言葉の数が多いパパテピーミーみたいな、こういうのがね、しかもこうやって音源で聞いたときにかっこよくできるっていうね。ただその決まったところを追いかけててきちっと当てることだけでも難しいものが、もう完全に体の中に入っていて、それを自分の表現としてちょっとこう遊びながらというか、余裕があるような感じで出してるところもまたね、どうなってるんだろうと。いや、これは、まあ、衝撃ですよね。本当にこれに驚いたという方も非常に多いんじゃないかと思いますし、私もさっきも言いましたけど、このゴートという楽曲を、初めてミュージックビデオ解説した時に見てから何度も何度も聴いてますけど、やっぱ毎回聴いててもこの岸くんのね、高い音でパパパパッとこう早く歌っていくこのフレーズは、ちょっと毎度すごいなと思ってしまうぐらいレベルの高いね、歌声としてのことをやられてるんではないかなという私の思ったことをね、そのままいろいろお話をさせていただきました。明日はですね、神宮寺勇斗くんのことをまたね、お話をさせていただきたいと思いますので、またよかったら見ていただきたいと思います。ということで皆さん、今回はこんな感じで最後までご視聴いただきまして誠にありがとうございました。